私の名前は原祐希。といっても、これは日本での名前。イギリスの実家では、祐希、原、ジョーンズ。まあ、祐希って呼んで。小さい頃、日本にいるおじいちゃんを訪ねて、そこでよくお話を書いてたんだよね。一つはこんな感じで始まるの。海の底の深いところに、少年が住んでいました。髪の毛は夏の松島の海のように青く、服は空から切り取って作ったようで、彼は海の世界の世話役で、地震を司るナマズの怪物に子守歌を歌ってあげるのが仕事です。海の少年は賢く、好奇心が旺盛だけど、とても孤独。だからある日、遠い遠い昔に、私は大きくなって、小さかった頃のゆうきちゃんと彼女の想像力をどこかに置き去りにした。そしてある日、地面が揺れ出した。そして津波が来た。私はもう一度、自分の生き方を見つけなくちゃならない。